怒るかもしれないけど、最後まで聞いてほしい。どうしたの？最近、椿が苦しんでいて、嬉しい。俺が力になってやれるし、入り込む隙間ができる。誕生日に二人っきりでいられるなんて、こんな幸せはない。ひどいやつだな。うん、すごくね。自分勝手かもしれない。でも、好きなんだ。これが俺の愛だから、どうしようもない。今まで、ふざけ半分で告白してきたのは、真剣に言って振られたら会いづらくなるからだ。こんな卑怯な思いも愛だ。俺の前なら泣けるだろう。俺が一番楽な存在だろう。だったら俺のところに来い。お前の家族のことも俺が一生責任を持つ。これからのことは心配すんな。お前は好きに生きろ。俺ならそうしてやれる。今すぐ答えを出さなくてもいい。考えてくれたらいいの。今、答える。私の答えは、